で釣り竿を直して寝ようかなと思ったらまた修理依頼が来ました修理入るのもう寝れないじゃん、明日仕事なのに。エンジンスターターどうやってかけるのかい。エンジンエラースタート、エラー表示チェック、どういうこと。エラースタート、エラー表示、なんでこれって車の方のセッティングじゃないの、エンジンスターターの。初期設定しないとダメない。よく車のバッテリー取ったら設定が変わっちゃうとかそういうのあるけどよくわかんないな。多分考えられるのはそのぐらいしかない。あとは寿命か水が入って基板がショートして電気回路がダメになった。 IC がダメだ。ファミコンのね修理キットなんだよね。合うかな。合わないよね。合う、合いそうだけど3つこれ合わないかな。ファミコンじゃないや。スイッチの修理キット。何でも直せって何でも嫌じゃないんだから。どういうことだ。これは何。よし外れた。水は入ってないようだね。そっか、これ電池切れになって電池取り替えて車側の本体の設定と設定が車側とこのリモコンの通信ができなくなったってことだよね。だから本体側とこれをリンクさせなきゃなんないから。あ、なんか飛んでった。なんだこれ
ってったぞこれ。何これ。あ、スピーカーか。細かくてできないぞこれ。全然見えない。いや、どうせ落ちるんだから取っとくか。まあここを取ってもしょうがないか。セッティングの問題だよね。とりあえずは基板見てみようか。基板も水の水入った形跡ないな。これは何？ゴミか。水の入った形跡はないか。まあこれだね。これが多分リセットボタンかな。これを押しながら車と同期させるのかな。そんな感じじゃない？ということは一回これをスピーカー戻して、でこれを戻す。なんでもやかよ本当にな。あ、大丈夫か。もう一回これを老眼鏡ないときついわ。とりあえず名刺戻して、まったくもうということはこれ開けると入って電池を入れるとリセットボタンとかないな。車の設定なのかな。これはこうやったらどうなの？入らない。こうでしか入らない。これ逆じゃないこれ。どうだったっけ。プラスがここ。プラスマークあるからこうだよね。壊れたりして。あ、やっぱ違ったか。こうか。まあ、車側だな。エラーチェック。
がだからよいしょ、車に行くか。あれ落とそう。ちょっと車の鍵、車の鍵取って。おーいおい、車の鍵取って。誰の？どこなの？どうしたの？車の鍵。さあ続きです。どうする？これからまずスイッチを入れる。このわらがみではもう一回終了してるんです。終了してるよお前ら。10周年を迎えた鉄道ビッグ4だが、実はこの3年全く出番なし。エラー。その訳はドラマですよ。まさか君が犯人とは思いもしませんでしたよ。何かあるんだな。ニュートラにしてスタート。パーキング長押し。ニュートラにしてサイドブレーキ引いて、ビビってて今 E SE よし、いい感じだ。でこれでもう一回どういうこと？スイッチ入れて
かるでしょこれで。あ、かかるぞ。もうちょっとエンジン。なるほどね。 OK、 直ったということは、こっちのエンジンスターターのリモコンがね、スターターの電池がなくなることによって通信ができなくなったんだね。だから車に乗ってエンジンのボタンを長押し、これで多分セットしてる。その時には、そのセットする時はボタン、このエステマのこのエンジンかけない、ブレーキ踏んでエンジンかけない方、ただこれを押してオレンジにしてエンジンボタンを長押し、ビビって、多分これでセットされてるはず。流れはそういう流れで、リモコン復帰したから多分それであってはずかい。エンジンかかっちゃった。よし、スタートエラー。じゃあ初めからエンジンボタンを押す。スタート。かかるでしょ。よし、 OK。 だから多分ね、ブレーキ踏んでエンジンボタンを緑のランプでやったらね、多分セットされないはずだな、多分。だからブレーキ踏まないでオレンジの色だけをつけて、そしてここのエンジンボタンを長押しでビビってこれでセット。じゃあこれをエンジン切ってしてスタートを押す。あれ、これはキー入ったか。エンジンオフにしてスタートボタンを押す。よし、これでエンジンかかる。いいね。よし、直った。セッティングだね電池取り替えて、壊れたかなと思ったらセッティングが消去されちゃったから、再度セッティングしないとダメだということでした。よかった、中じゃなくて基板とかだったらね、せいで中に水入って基板が腐食してエアブローとかで治る時があるから、それで一回バラしてみたら水入っていなくて、結果的にはセッティング不足でした。はい、治りました。以上です。よろずやマリンワールド、名前変えるかな。以上です。